関東地方では午後各地でにわか雨となる可能性があります。まず午前6時の実況天気図をご覧ください。日本付近、北海道の南に低気圧が2つあります。このうち左側、つまり北海道に近いところにある低気圧がこの後の天気の鍵を握ります。実はこの低気圧から天気図にはありませんけれども、寒冷前線が本州付近に伸びているものと思われます。でこのために先ほどまで東北地方の日本海側や北陸地方で雨が降っていたんですけれども、この寒冷前線がこの後南下してくることによって関東地方で雲が発生する可能性が高くなっています。で現在のアメダスによる風を見ていきますと、福島県付近まで北寄りの風が吹いてきています。でこの北寄りの風というのが実は寒冷前線に伴う風なんですけれども、この北寄りの風がこの後関東付近にある関東付近で吹いている南寄りの風とぶつかることによって早い時間から雲が発生してくる可能性があります。現在このような風が吹いているんですけれども、ですからこの後の雲の発達度合いに注意が必要なんですけれども、現在の雲の様子を見ていきますと、ちょうど風がぶつかっていると思われる茨城県や栃木県の北部ですでに雲が散在し始めました。でこの後の降水のシミュレーションを見ていきますと、これが16時なんですけれども、16時頃になると千葉と茨城の県境付近でごく弱いながらも降水の予想があります。でこれはシミュレーションでは弱いんですけれども、必ずしも弱いとは限りません。そしてさらに時間を進めていって18時、19時、21時頃になると千葉、神奈川、東京といった関東南部で広く降水が雨が予想されるようになります。この後の空模様の変化、特に北から近づいてくる怪しい雲、そしてその雲の発達度合いに注意が必要です。最新の気象情報はウェザーニュースのアプリからご確認いただけます。